夢を叶える秘訣、大金を集める絶対法則を教えます。多くの人が金持ちになることを夢見ています。しかしお金持ちになるには特別な才能や運が必要だと思っている人も多いのではないでしょうか。そんなことはありません。実はお金持ちになるには誰もが実践できる絶対法則があるんです。ある偶話をお話ししますので、コメント欄を見てください。ある村に神童と言われる天才少年がいた。君は天才だ。だけどいくら君でも山にいる仙人様にはかなわないだろう。少年は言った。僕が仙人様にかなわないだって？いいだろう。みんな僕についておいで。少年は友達たちを連れて山に向かった。途中少年は鳥の巣を見つけてヒナを一匹捕まえていった。仙人様を打ち負かす方法を思いついたぞ。このヒナを手のひらで包むように持って、このヒナが生きているかどうか仙人様に当ててもらうのさ。死んでると言ったら生きたのは友達の一人が言った。生きてるって言ったらどうするんだい？天才少年は、僕の親指で気づかれないようにそっと首を絞めるのに、友達たちは言った。それなら君が勝てるね。やっぱり君は天才少年だ。彼らは勝ち怒ったように仙人様の前で言った。仙人様、仙人様、僕の手のひらの中にいるヒナは生きてるでしょうか？死んでるでしょうか？すると仙人は全てを見透かしたような顔で微笑んでいった。少年よ、その答えは全て君の手が握っている。